愛媛旅後半、最後までお楽しみください。はい、ちょっと待ってください。これは、こういうね、ああいう板があって、反対から、こっちに向かって小声で喋ると、向こうに大きい音が伝わるという装置です。ちょっと、じゃあ向こうから、ひそひそ話してもらいましょうか。お願いします。元気ですか？これ、リアルにどれぐらいの声で喋るかわからんけど、結構聞こえますね。それでこんなに聞こえると。ちょっとな、ボイパしたらどれぐらい聞こえるか。プツプツクツツプツツプツクチピピプツクツツプツツプツク。プツツクツツプツツプツク。どう？めっちゃ聞こえる。めっちゃ聞こえる。あ、すげえな。そう、これは、一番多分、おもろい装置と言ってもいいんじゃないでしょうか。まだやってないんでわからないんですけど、これちょっと竜巻発生装置、スタートボタンを押して、風が吹き始めると、床の中央部分から出てきた水分の微粒子が徐々に、渦状になり天井に向かって竜巻となり、竜巻が発生したら装置内に入ることができます。1回の体験時間60秒。これは怖い。これね、このスタートボタンアクションが多いね。ちょっと行きましょう。おお、すげえ。すげえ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 。音もかい。すげえすげえ、おお、やばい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 、入れるんじゃん、入ろう。おお、はい、全然風が来なかったということで、はい、ここもちょっとね、失敗作ですね。はい、次行きましょう。周波数の変化、これ声をね、そこに喋りかけると、あ声が変わるらしいです。ちょっとこれ、ちょっと脅迫をやってみたいと思います。今から一人する時間になるの、申し訳に1000万円も用意しないと、息子の命もない、警察に喋ったらどうなるか分かってるな。はい。ゴムゴムミラー。膨らみ。鏡ね。太く見える鏡。いかがでしょう。これはやばいな。これ気持ち悪いな。どうでしょう。うわ、しびれる。はい、次行きましょう。コロコロ人形。背中から転がしてみよう。おお、すげえな。おお。はい、これ、ね、音を設定してこの輪の中に手を入れると音が鳴るらしいです。ギターで行きましょう。聞こえるかな。フルーツ。
チャージしてあそこ通す。いやでもすごいですね。これはどういう作りになったんだろう。では次行きましょう、はい、くしゃみの秘密。頭を入れて口の中を覗いてみよう。ただしコンタクトレンズの肩は飛ばないように気をつけてください。行きましょう。顔を入れる。なんかあるもんな。なんか。うわ。あ、お前は。お、恐竜が動く。フォロワー数ね。重機のように動きになるんですけど、空気の圧縮で。なるほど。すげえ。あ、すごい。まあでも、まああれやな、昔と今では全然違うな。まあ、うちでも多いから。さあ、恐竜でした。次行きましょう。はい、てなわけで、愛媛の何自然博物館、愛媛県立総合科学博物館らしいです。科学博物館を見終わりました。で最後ねプラネタリウム見てきました。でまあ45分ですが、なかなか内容も濃くいいプラネタリウムだったと思います。一回ギネスにも乗ったことあるらしいですね。で皆さん愛媛に来た際は一度寄ってみてください。それでは、はい、東洋のマチュピチュに着きました。別子銅山、愛媛別子銅山、東洋のマチュピチュらしいです。で、今からは僕たちここで砂金を掘りに行ってまいります。結果は後ほど。はい、ってことでね、別子銅山砂金掘り行ってまいりました。で、結果から言うと入場料600円なんですけど、砂金がね、まあまあ砂金なんであれなんですけど、ものすごくちっちゃくて、こういうね、わかるかな、こういろんなね宝石があるんですよ。で銀と金が、銀と砂金があって、ちょっとわかるかな、真ん中に見えてるやつが金で、水晶と、つぶつぶみたいなのが銀。でもね、正味、買った方が安いです。まあ、別子銅山来た時は、そういう経験も、まあいいと思います。まあ、ぜひ皆さん一度やってみてください。制限時間30分ですけど。で、外にね、アイスクリーム屋さんがあって、よく見ると愛媛は、水木奈々さんの地元なんですけど、
ここのアイスクリームを食べに来て、まあ美味しいと絶賛してたらしくて、あの加藤ちゃんペロ加藤ちゃんもここのアイスクリームにイオカンソフトっていうのがあるんですけど、このイオカンソフト食べてイオカンの味がして美味しいという写真とコメントを残してます。写真貼ってるんで、まあよかったら皆さんイオカンソフト食べてください。まあ、僕はイオカンソフトは頼まずに普通のソフトクリーム頼んだんですけど、これはものすごく甘いです。アイスクリームの濃厚っていうより砂糖の甘さです。ただ結構個人的に好きな味です。ではまた次の場面へ。はい、無事、ホテルに到着いたしました。今治国際ホテルでございます。でかいね。それでは室内の方に潜入していきたいと思います。なかなかいい雰囲気でございます。いやー、10階です。これはさぞやオーシャンビューでしょう。また部屋につき引き継いでからの動画になります。はい、来ました、たどり着きました。これがお部屋でございます。見てこのお部屋、見てこのお部屋、いいベッドが2つと高級感あふれるね。これ宿泊費はなんぼ ?2万1000? 通常2万1000らしいです。いやー、なんとも高級感が。お風呂場行きます。お風呂場ででんででんででででん。俺トイレ、おトイレですよ皆さん、おトイレ、ウォシュレット付き、ウォシュレット付きに、ヘアワックス、乳液、化粧水とか全部揃って、なんと、ブラシ、まあ、これは普通かな。コンドームだ。髪の目、髪の目、綿棒、歯ブラシ、石鹸、コップから、全部あります。で、これね、トイレの横になんと孤立のシャワールームがあります。これはすごい。でね、ここにシャワールームがあるのにもかかわらず、でんこっちに浴槽があります。で、なかなかの高級感。まあ一望半房ぐらい。プールがある。できるね。どこプール？下。あ、すごい、下にプールがある。今日の旅はここまでで、明日ね、動物園と、なんか行きます。ちなみに今日ね、ちょっとね、イカ釣ろうと思って行ったんですけどね、どうもね、行ったところはイカが釣れんとかじゃなくて、おらんところだったらしく、釣れませんでした。まあね、ちょっと長い旅で疲れたんで、身を休めようと思います。それではまた、明日、おやすみなさい。最後に部屋をね、映しながら、切りたいと思います。こんな感じです。それではまた明日、ボーイ。